酔っ払った時川天さんに来ていただきまして、医学部受験するとか言ってるらしいじゃないですか。いや本気で。なんで医学部受けるって言い出したんですか。最終的な目標は自分の母親に抜かすっていう。関西外国語大学どうすんのさ。学費どうすんの。だって医学部なんて全然もうだから目指してるところもあるってこと。一応饒舌だな酒飲んでたら。どうで始めました。もちちゃんです。やばい、あーうるさい。もう早い、どうで早く電池がないから。どうで始めました。もちちゃんです。さあですね、酔っ払った時川天さんに来ていただきまして、はい、いやじゃない、ダチョウクラブか。すげえ笑い情報でね、大変なんですよ、ずっとこんな感じで。笑ってる。あはははははじゃなくて、で、はい、いや、聞いたところによると、はい、何、医学部受験するとか言ってるらしいじゃないですか。いや、本気です。本気なの？本気っていうか、もう絶対にします。なんで？死んでもします。死んだらできねえ。なんで？そこまでが。なんで？いいから、それもさっきからさ、もうさっきからタクシーの中でもう何回も聞いたから、その酔ってるんでっていう言い訳。酔ってないです。いや酔ってるよ。酔って。靴下脱ぎ出さないで、ちょっと俺ここで寝るんだから今日。さあもう大阪で、いやもうねすごい無駄ってさ、バイトの忘年会だったわけじゃないですか。どうも。まあ陽キャたちの集まりでね、本当にもう。いや陰キャです。キャッキャキャッキャしてましたよこの人本当に。いや陰キャです。あなたが陰キャなの知ってる。知ってる。だって周りとのさギャップがすごかった。まあうるさいよこれもう。周りみんな陽キャでさ、合わなすぎだろうと思って、その中でキャッキャキャッキャしてましたから。いや合ってましたか。はい。何合ってましたって。いやあの酔ってる時の僕と、うん、酔ってない時の僕とは多分違うと思うんで、うん、酔ってる時の方が合ってましたから。何合ってましたって。あの陽キャの雰囲気というか。雰囲気に合うわけないじゃん。これが陽キャの雰囲気に合うわけない。あじゃあメガネ取れば。いや変わんないわそんな。はい、さてそんな中ですね、はい、そんな中ちょっと聞かなきゃいけないんで、そんな、はいはい、その酔っ払いになんで医学部受けるんって言い出したんそれ。まあ松原さんの動画で話した通り、いやダメです、それ見てない人もいっぱいいるわけだから、ちゃんと説明して早くあはははじゃなくて、はい。となぜかっていうと、はい、まあ自分がすごい病んでた時に、はい、松原さんに連れてかれたっていうか連れてってくださった連れてってくださった、はい、お医者さんがすごいいい先生だったんですよ、はい、はいはいはい、僕は病んで、まあ、今も病んでるような感じなんですけど、はい、まあ、僕の父も、うん、まあ、僕の、まあ、いろんな人周りの人たちが、うん、結構病んでる状況で、うん、で自分も同じような立場に置かれた状態でいて、うん、改めて医者にかかったらなんか医者の、まあ、精神科なんですけど、うん、精神科の先生がすごい輝いて見えたっていうか、うんうん、何精神科医になりたいってこと。まあ言ってしまえばそうなんですけど、なんかそういうの影響受けやすいんだね。だからこれだって学校の先生、まあ、英語の先生が助けてくれたから それだけの理由じゃないですよ、はい、自分の母が看護師、はい、あそれは言ってたね前もね、はい、あるんで一応自分の家が医療関係の家なんで、医療関係の家で生まれたからには、まあ、一応自分の兄貴も介護福祉士、うん、まあ、社会福祉士か社会福祉士を目指してるんで、うん、まあ、一緒の環境じゃないですけど、一緒じゃないけどね、はい、であの、まあ、医療関係の中で、まあ、目指し合えればっていうか、まあ、自分、まあ、最終的な目標はあの自分の母親を抜かすっていう、母親を抜かす、まあ、超えるっていうのが、母親を超える、はい、超える、どういうこと、医学部に行ったら超えられるものなの。看護師なんですけど、うん、僕が医者になれば、うん、看護師より医者の方が粘度高いじゃないですか。粘度高い、ね、あの難易度です。あ、難易度ね。いや別に比べるもんじゃなくない、看護と医者って。そんな上下関係があるもんじゃない。でもいやなんか慶応の医学部と看護医療の偏差値の差とかだったら分かるけど、看護師とは医者の難易度って結構あるじゃないですか。まあまあ分かるよ。でも難易度なの、年収もあるじゃないですか。年収そりゃそうだろうけどさ、年収とか難易度で未来を決めちゃうの。いや未来は決めてないですけど、いや未来は決めたんですけど、でも僕はでも絶対医者になりたいと思ってるし、うん、教師になる前は、うん、教師になる前はなってねえよ。教師になる、うん、教師っていう風に決めた夢、はい、将来の、はい、目標の前は、うん、実は医者になりたいって思ってたんですよ。ほう。なんで元理系なんですよ、はい、
虎を見てたあの方は多分喋ってると思うんですけど、うん、元理系とかって言ってるんで、はい、そうですね、それは知ってますよ。元理系の理由が医者なんですよ。ああ、医者になりたくてやってたってこと？はい。でも数産で挫折して、うん、もう自分無理だって思って、うんうんうん、自分の恩師へ助けてもらった、もう精神的な面でも英語の面でも、うん、人間性の面でもいろいろ助けてもらった英語の先生、うん、高校の教師のようになりたいって思いが高くなって、うん、英語の教員になりたかったんですよ。もう超絶だな、酒飲んでたらいつもより喋るな、いつも無言の時間が長いのに。じゃあ今から無言でいいですか？やめろやめろお前、はい、そうだったとして、じゃあもう何、ちょっと関西外国語大学どうすんのさ、短期大学部。一応入学したからにはけじめをつけてちゃんと卒業はします。ほんと？はい。でも休学っていうか単位落としてるからあと2年やんなきゃいけないんじゃない？いや、2年、あと1年でいいの？あと1年でいい。ああ、そうなんだ。松原さんなんかあと2年やんなきゃいけないみたいなことですか？多分1学期と2学期で戻ったんですよ、うん、そうそう。で、じゃあまあまあいいよ、じゃああと1年やるとして、あれは学費どうすんだって、医学部なんて全然値段違うわけじゃない、学費どうすんの？国公立目指してるんで。国公立？私立じゃなくて医学部の方ですよ。そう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 、分かってるよ、うん、あの松原さんの方の動画で見てもらった方は多分ご存知なんですけど、はあ、国公立医学部国公立目指してるって言ってるん で、はあ、で無理だったらでも、うん、学費の安い医学部とか私立の、うんA、行く予定ではいるんですけど、学費の安い方あるじゃないですか、ね、防衛医科大学の、関西医科大学とか、なんか、何もうだから目指してるとことかもあるってこと？一応公表はしないんですけど。公表しないんかい？でどこを目指すの？まあ、義大、明大あたり。義大、明大？岐阜大、名古屋大ってことね、はい、明治大学じゃなくて、はい、明治大学は医学もないんで知ってるよじゃあなんで明大って言うから、ね、はい、関東の人の時明大は明治あははははは、じゃねえ、もうこれさ大丈夫だろうかだから今日中止にした方がいい。中止にはしないです。だってわざわざ来たんだもん、大阪まで。大阪まで来てちゃんと撮影する場所まで撮ったんだから、これ3分ってことは博多じゃなくて。何言って、博多はもう行ってきたんだよ。そう、やばい、もう電池がね、あとは足して足りんのかな、俺も5、4とかそんなカウントダウンじゃないよちゃいます。でも安いとこだったらいける。どうするの、学費は自分で払うってこと？まあ、払ってもらうの、親に。バイトで自分で、あの今頑張ってる医者じゃない医者ってなんだ、意味わからねもう今そうバイトめっちゃ入ってるじゃん、だってさ、はい、シフトとかさ週5とか入ってます。そうそうそう、それでも頑張ってやるか、うん、ジャッジメント出るかジャッジメントやんの、またあの電話出るか。あ、今日言われたんですよ、それは、うん、僕のチャンネルをたまたま見てるお店の人がいて、うんうん、とは出るのみたいな、再調整するの、うん、みたいな。ああ、なるほどね、はい、出ろよみたいなこと言われたんですけど。出るなよ、あのそんなん大変だよ。これカットさ、いやカットしないよ、もう全然もう電池がないからさ、これ全部カットできない、そのままもうそのまま流すしかないかもしれない。え、じゃあ途中で切れたらどうするんですか？困るね、それはね。困るな、昨日困るな、頑張れ、お前は頑張れ、やれるぞ。昨日撮影中にさ、途中で切れちゃって大変だったんだけど。うわー、そうなんだ。え、充電器持ってきてないんですか？持ってきてないよ、全然。やばいよ、この後もう一本撮んなきゃいけないのに。大丈夫なのかな。あ、頑張ります。まあ、とりあえずじゃあ、そういうことで、まあ、医学部受けると。医学部は本気でも絶対受けます。国立だって、国立だったら科目いっぱいあるわけでさ、どうすんの、英語もままならないのに。英語は頑張ります。英語はじゃない、英語はでもそれだけじゃない、いっぱいあるわけ。英語と数学はこれ名前出していいか分かんないけど。ちょっと待って、こっからじゃあ呼ぶよ、新キャラピカチュウ。ちょっとピカチュウじゃねえよそう、ちょっと新キャラの一体うるさいってことだから新キャラの方は多分ね、俺が寝るんだからね、ここでよだれ垂らさないで垂れてないですよ。これはい、ちょっとはい、もう電池がないんでね、早く呼んどかないといけないんで、はい、どうぞどうぞ。これもう2本目の動画になると思うんだけど、はいはい、どうぞ。真ん中に入ってくる、そしたら、はい、